兄貴の友達。今日は彼氏の文化祭に来た。タコってだけでだいぶビビるのに、兄貴の友達がうじゃうじゃいる。全体的に柄悪いし、正直泣きたい。でも俺、頑張る。愛のために。やばいっす、皆さん。今日僕の好きな子が来ます。マジで？かわいい。マジくる、モークル、やばい。頑張れケンちゃん、かっこいい、大丈夫。俺はもともとワイワイした人種が得意じゃない。でも好きになっちゃった人がまさにそんなタイプだから、恋って理屈じゃないのよね、なんて思ったりする。陽キャしかおらんのか。ゆうや、おっしゃ、ビンゴ。うっせ、会えた。よく一人で来れたね。バカにしてんのか。ジョーク超嬉しい。俺も好き。にゃ、柿本さんクラティ似合ってる。君のお兄さんステージでバービー熱唱してたよ。虫。やっぱかっこいい。柿本さんは兄貴と同じ高校に通っていて、1歳年上の俺の大好きな人。ああ、同じ高校だったらな。そしたらもっと一緒にいられるのに。もっと一緒にいたいのに。喉渇いた。何飲みたい？俺いるから全部無料。チートじゃん。今日の俺の目的、それは柿本さんと学校でたくさんイチャイチャすること。柿本さん、チャンス。なーに？一口あげる。え、全部飲んでいい？一口と思ってたのに。そんで電話出たら、その声は我が友李朝ではないかとか言われたわけ。癖強っ。さすがに俺宝だし、虎にもなってねえわって。あ、おお、宝パイセン、ヤッホー。あれ、柿本に放置食らってんの？うん、彼はとても忙しいみたいです。まあなんとなく分かってたけどね、柿本さん人気だもんね。ゆうや、甘いものいけるっけ？え？え？今、ゆうやって呼んだ。マブ、たち。田中、弟、甘いものいける？何でも食えますぜ。あげるからついてきな。愉快かよ。なんだかんだ優しいこの人は、いつもこっそり、俺の味方をしてくれる。好きなもの選んでいいよ。マジか。突然のおごりに少年ウキウキ。そらよかった。何が狙いなんすか？狙いなんかねえよ。知らないとこで一人って割ときついから。暇つぶし、付き合ったら思いまして。おいおい、そんなに優しくされたら涙が出ちまうぜ。全力でモテようとしてんな。はあ？ありがとうございます。つってもあいつすぐ戻ってくるだろうけど。うん。ああ、今命がけで好感度上げに行ってるわ。俺、寂しそうな顔してた。かわいそうだった。何落ち込んでんの？だって、柿本さんにバレたらしらけさせちゃう。本当はすげえ嫌だったけど、絶対文句言わないでいよって。なるべく楽しいこと考えて。ケン君お願い。無理。私も無理。写真撮って。無理。ケン君、知らない人と写真撮っちゃダメってママに言われてるから。ママはウケる。撮ってあげればいいのに。へえ、いいの？いいっしょ。なんで俺に聞くのさ。んだよ、つまんね。
やきもち焼いちゃうかと思ってた。そうだよ、大正解。俺すっごいめんどくさいんだから。柿本さんの一番が俺じゃないと許せないくせに、邪魔したいわけじゃないって言いこぶる。行ってきていいよ。なんで？なんでって、そりゃ俺バカじゃないんだよ。壁の模様とか空の雲とか見てぼーっとしながら柿本さんのこと待ってるくらい簡単だよ。それとも何？今日は俺といる日でしょ。やだやだやだ、絶対ダメ。暴れてわがまま言えばよかったんかい。言えるわけないじゃん、はずいじゃん、クソガキじゃん。俺って最悪なんだよ。自分のいないとこで楽しそうな柿本さんとかめちゃくちゃムカつくし、特別も特別じゃないものも全部俺が欲しい。あーうぜ、柿本さんに言わないで、呆れられたら死ぬ。ウケる。おい、言わないでが一手にしか聞こえないし、俺口軽いの知ってんべや。だからパイセン、ほんと性格終わってんな。嘘嘘、好きな人とそんなに四六時中一緒にいたいん？うん、今日はずっと隣が良かった。じゃあ多分柿本もそうだったんでしょうよ。マジきちい、理解できねえ、恋愛の引くわ。余計な心配してんなよ。そういうわがままってむしろ死ぬほど可愛いんだから。誰のこと口説いてんのお前。立てよ。殺す。勘弁、さよなら。逃げん。落ち着こう、深呼吸してそれから考えよう。こうなるから俺は命がけって。柿本さん、いじめてないです、本当です。呼べ呼べ。何これ、修羅場？学校での柿本さんを見たかったのは本当、ずっと隣にいたいのも本当。嫉妬しないのは大嘘、言っていいって言ったのも嘘。ゆうやくんはしつけがなってねえよな。邪魔したくないのは本当。どうしようどうしよう。柿本さんが自分から他の人のとこ行っちゃうよりマシかと思ったんだよ。は？ダメージ少ない方を選んだのに柿本さん怖い顔するし、何なの？いや、どうしよう。本当は全部俺のこと優先してくれなきゃ嫌だ。こんなん言ったらうざいと思うけど、ここにいると柿本さんが知らない人になったみたいで寂しくなる。どうしよう。来なきゃよかった。みんなずるい。高校の思い出で登場できるの羨ましい。俺だって柿本さんの学校生活に移れるような思い出欲しい。仕方なくならいらない。それならいらないから。どうしようどうしようどうしよう。ふざけんな。死ぬほど可愛いだろ。